油がいい、すごい油と一緒に。それだけ親方ちゃん会食万歳。皆さんお元気ですか。今日もやってまいりました外食万歳。今日はね、前々から行きたかったね、やっぱりステーキさんにね行ってきたんでね、その模様をご覧ください。じゃあまた後でね。本当ね、何にするの？え、何にするの？ビールあんのかな。サーロインがいいかな。はい、サーロイン。こちらやっぱり素敵な2名となります。開けて。ちょっと見える。うん。本当だ。可愛いね、100g。 なんか一口で食べれそうな感じ。これは？うん。何よ。わかんないけど。めっちゃドロッとしてるよ。あとはニンニク醤油。うん。あとは？あとはポン酢にしようかな。うん？ポン酢。これ？わすだれだ。ですね、あ、そうか、基本料理出してるからなのか。ほら、ピアダもほら見て。これなんだ。これがやっぱりステーキ。食べない。いただきます。これ何？ポン酢。ポン酢？うん。うまっ。うん？はい。うまい。これ A1 だった。うん。これなんだっけ？うん。そう、ニンニク醤油。スイカの肉。これは何？え？これヒレじゃない？ヒレ。ヒレ？ 100g？ポン酢。
ちゃくちゃレアじゃん。うん、うまい。あ、すごい、ジュースみたいな。よく焼いてくださいって書いてある。つけた方がいいのかな、うん、ほら、溶岩石で中までしっかり焼き上げてお召し上がりください。切って、切って、焼いておいた方がいいんじゃない。うわ、すごい、ジュース言ってるね。焼けてるやつ、いい感じじゃん。はい、そうですね、一番最初のね、どうでしょう。このポン酢がいいな、シークワーサーに。うん、どう、うん、うまい。いいや、なんだよ、いいのかい。じゃあやめとくよ。あ、メロンソーダ。なんだよ、持ってこんのかよ。やっぱりステーキだけにね。やっぱり持ってきて。はいよ。あ、ありがとう。やっぱりホワイトソーダ。わさび入れてみよう。あ、すっごいね。あ、そう、めっちゃツンとくる。ツンとくる、うん、いいよ、それぐらい。いい。あ、もう一個、もう一つ。あとそれ入れて、ポン酢ここに、シークワーサーポン酢でした。これがなんか一番お好きかも。ここに、うん、すごいな。なんか本当、これサーロインが一番好きだな。ラストラストなんだ。まったいラストしてんだよ。グラムやすごい。わさびつけてめっちゃ美味しそうじゃん。うん、またご飯山盛りだ。どう？うん、うまい。うん、この油がいい、すごい。油と一緒に。なんか右がタピオカだっけ、うん、タピオカ。これ左は何？ソイの花、豆乳でできたプリンみたいなやつじゃないかな。上に乗ってんのはジャスミンティーのシロップですって。そっか、うん、初めて飲むのがタピオカミルク、うん、飲んだことある？はい、あるよ。タピオカミルクティーなんて何回も。ストローなんかぶっとくな、これ。だってタピオカが入るようにぶっといしとる。ん、なんか餅みたいな入ってた。それがタピオカだって。はい、それがタピオカ。これ流行るんじゃない、これから。いや、もう流行ってよ、分かってるし。流行りそうだこれ。何言ってんだ、うん、おっさん。大根を育てて流行るな、これ。
ソイの花、うん、豆乳でできてる。何の豆乳なの、うん、豆乳だけど何固まってんの、うんプリン、ちょっとプリンに近いね、やっぱり。あ、そう、うん、いかがだったでしょうか。めっちゃうまそうだったじゃねえかよ。今日はね、ジュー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 ね、美味しそうだったでしょう。私もこれね、見ながらね、また食べたくなっちゃいましたよ。それでですね、皆さん、今日皆さんにね、お知らせがあります。私をね、チャンネル登録者数50名ね、来ました。だから45人をミスクリックだろ、絶対に。私もね、一時やさぐれてね、チャンネル登録といいねはしないでくださいなんてね、言ったにもかかわらずね、50人の方がね、してくれて感謝しております。これからもね、100人、200人、1000人、1万人、10万人、100万人とね、増えていってくれたらなと思います。ちょっとドリーム語りすぎやねえか。まあ俺のファンがいっぱい増えるかもな。ではまた来週お会いいたしましょう。ありがとうございました。さようなら。